言っておく。北斗神拳は無敵だ。支援を制圧する組織、まずいぜ。頼む、大事な種もみなんだ。返してくれ。種もみ、刀が持ってきまったね。残念だったな。村の大事な種もみを奪われてしまいました。おいおい、まさか取り返せったのかよ。キングは生地の組織じゃねえんだぜ。種もみさえあれば何ができる。今日より明日なんです。助けてくれ。
行け。多分あいつらだぜ。種もみを奪ったっていう連中は。種もみだと？そんなもんとっくに食っちゃった。来たばりやがれ。
傷の男が潜入しているぞ。 怪しい奴はその場でぶち殺せ。 こっからが本番よ。 今日を生きる資格はない。
ちは行き止まりみたいだぜ。壁でも壊せりゃ進めそうだけどよ。
君が北斗神拳とかを使う男かね。私を倒せるのはキングの剣、すなわち南都聖剣だけだ。南都聖剣、私は今まであらゆる剣を体に殺してきたのですよ。どうやら死ななきゃわからんようだな。シロ、久しぶりだな。貴様に会うために地獄の底から這い戻った。わざわざ殺されるためにか。ユリアは？ユリア、昔の婚約者が目の前で殺される、見せてやろうと思ってな。ユリア、俺だ、ケンシロウだ。ユリア、お前のことは完全に忘れたとさ。
忘れてもいい。生きていてくれただけで。ケンシロウ、もう一度あの地獄へ突き落としてやる。
ないだ。なぜ？いないんだ。この町のすべてがお前のものだ。どうだ、少しは気が変わっただろう。私の心は変わらない。心が変わらない限り、あなたは同じことを続ける。あなたとの約束を守れなかった。富も名声も権力も虚しいだけだった。この別れは北斗の宿命か。イオリア、かつて愛した女、シン、同じ女を愛した友、二人を失い空っぽとなったケンシロウの心を癒したのはバット、そしてケンシロウを追いかけてきたリンだった。ケンシロウは幾多の戦いの中でリンたちの心に触れ、どうやら腕の方は用心棒として合格ね。俺の名はレイ、覚えておくがいい。第3話、漂う死の匂い。